さあ、はい、肉祭り第2弾、はい、豚を、はい、そう西村さんに担当してもらいました。先ほどね、11がね、牛だったんで、はい、僕は豚でちょっとやりたいと思うんですけど、お願いします。しゃぶしゃぶとかやっててね、うん、豚ロース肉薄切りとかやってて、うん、余ったやつなんかできないかなって思いついたのが、うん、豚の、ロールステーキ、うん、ロールステーキ、この薄切りのロースの豚をね、うん、巻いて形成して、うん、それを切ってステーキにする、うん、へー、うん、ちょっとやってみますね。ロールすることによってどうなるんですかね。ロールすることによって脂身が、うん、ほうほう、自由度が入ってた、まあいい、まあいいけどさ、何なんだいつ、分かんないし、なんかはいはい、いいですね。ちけえな、おい、ちけえな、カメラさん、カメラさん、ちょっとカメラ、うん、それ1年前やってたよな、同じことな覚えてるよいや、同じのやろうかな分かった、自分のターンが終わったからもう遊び出してる暇なんだよねわざわざ薄切りのやつを、そうこれを巻いて形成することによって、うん、脂身がまんべんなく広がるから、はあ、この食べた食感が柔らかくなる。へー、すごい本当っぽいこと言いますね、うん、いや本当だやってんだよ、この料理も今考えてるから今考えてやってたと思ってもすごいと思う1センチぐらい硬めるね、ちょっとここに、うん、おな、何それ、小麦粉、小麦粉、今巻くからね、ちょっとつなぎみたいな、うん、あ、そんなちっちゃく巻くんや、うん、ギュッとこうね、純一はこう刻んで俺巻いて、うん、普通にやれよって話だよ確かにね、うん、何をワンアクションを、そうそうそう、ひと手間加えてんだよ、でも全員がさ、うん、肉牛焼いて、うん、豚焼いて、うん、鶏焼いて、うん、はい、さよならじゃ多分納得いかない、確かにね、ね、ただ焼くだけじゃなくて、だからやっぱりちょっとこういう、ま、かない、ワンポイント、これもう一個やる、あ、そう、もうちょい巻く、巻く、さらに、あ、この上から、そう、はー、巻きますね、巻くよ、今日は巻きキャンプですね、うん、ロケは押してるけど、お、あ、うん、今うまかったよ俺、うまかったっす、うまかったんけど、なんか思いついたみたいな感じで言うからそうですね、なんかちょっと引いてもうて、引いてもうた、うん、若干イラッとしました、ね、あ、そう、はい、いや、イラッとされるほどではないと思うけど何年目やねんと思ういや、そんなにこれをまた、これをですね、うん、こっからいく、へー、これ家でやったりするんですか、これ余った時にやったのよ、へー、なんかできねえ、まあ確かにちょうどだけ余ることありますもんね、そうそうそう、ふっとで、うん、これギュッとやりたいから一回これさ、ラップで、うん、あ、なるほど、なんかタコ糸で結びたくもなりますけど、キャンプ場でなかなかね、そうそう、うん、ないもん、手間ですね、こっちの方がもう簡単にできるから、確かに、まあキャンプだったらあのアルミホイルとか使うじゃん、あ、アルミホイルとか、しっかりこう、ギュッと太巻きみたい、よっ、はい、うん、アキュー、え、アキュー、ちょっと面白い、言い方がちょっと面白いもんね、アキューだってね、ちょっと受けたからって声がどんどん大きくなるね、そういう手法やん、2回目ちょっと引いてたよ、アキューちょっとイラッとすんな、そう、もういいみたいな、うん、もうだそんなん、うん、早くしろって話でしょ、だからあと、そんなんするやつやったっけこっちももう酒飲んで ねテンション上がってるから、ね、仲いいキャンプ仲間とやってるとね、そう、カメラが回ってるか回ってないかの違いだけで、うん、よし、 OK、 お、しっかり、うわ、すっごい、はい、すごいな、なんか中に何か入ってると思っちゃいますけど、うん、ただもう肉が巻いてるだけだけですもんね、でこれを、うん、これもう切るんだ、最初に切るんだ、焼く前に、これ生ハムと間違えて食いそうやな、そうっすね、うん、こういう生ハムあるよな、うん、固定の、あの朝全然切れへんないし、あ、切るよ切るよ、絶対買わんほうがいいどんな感じになるんだろうな、やっぱ温めておきますか、あ、温めておいて、
はい、しっかり形成して、ここで塩コショウ。あれしようか。作ろうか。よいしょ。あ、腰痛いなこれ。そうやね。この高さ、うん。ちょうど腰痛める高さやね。もう塩コショウ。塩コショウ。オッケー。あ、そこか。あ、そこか。そっかそっか。どんぐらい？入れていきます。これどんな感じになるんだろう。アスドも想像できない。はい、ありがとう。これこう火通るんや、こう縦に。うん、だから両面焼いて、うん、で家だったらフライパン蓋付きのやつで、うん、あ、そうかそうか。だから今からアルミで。そうそうそう。なんか綺麗ですね。綺麗でしょ。はい、ミルフィーユ的な。ミルフィーユ的なね。西村さん結構家でもやるんですか、料理。いや、家いるときはやるよ。俺料理担当だから。あ、そうなんですか。そうなんや。やるでしょ、そのままだから、ね、僕も、はい、料理はほぼ朝絶対味噌汁飲みたいんです。わかる、はい、だからもう夜の間に味噌汁用の野菜切っとくんですよ、うん、でボウルかなんかに入れてラップして、お湯沸かしてそこにボンって、うん、あとはお出汁と味噌。味噌汁絶対飲みたいんや、朝。朝味噌汁飲みたいんですよ。え、ご飯派？ご飯派です、もちろん。はい、奇遇はい、絶対ご飯ですね。へー、あっちでやります。あっちでやろうか。お、ちょっと不安定調理に。不安定調理にせんでも。あ、いいいいよ。完璧完璧。めっちゃ強い。俺火力強いっすよ、多分。俺の時もそこ、こうすればよかった。でもあれも不安定にこだわるから、はい、うん、これ安定調理だから。安定してるな、うん、あ、いいよ。裏面楽しみ。あれや、おー、まそう。すでにうまそう。いいですよ。フラング、あ、ちょっとカリッとなってる、うん、へえ、これなんかいいっすね、うん、その側面だけカリッとして、うん、そうそうそう、中に油が閉じ込められてる。閉じ込められてる、うん。いや、うまそう、うん、ちょっと側面をちょっとやっていきますね。ビジュアルがいいっすね。ビジュアルいいぞ。ちょっとこれで寝かそう。一回出して寝かそう。よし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 。キャー。で、また焼くの。いや、これをあとソース作るだけ。包む。いや、こっちでちょっとソース作る。フライパンでソース作るんですか。あ、そうなんや。バター、この豚の油で油もね使って、バターだから味付けはガリバタ醤油だね。なるほど、醤油、バター醤油なんや。間違いないですね。間違いないな。みりん。みりん、ちょっと水、ちょっとお水。この後アスワの料理もあるんだ。はい、もうええな、お腹いっぱいやな。終わります。よし、これでお肉をですね戻して絡めたら完成でございます。でもこっから肉汁すげえ出てるっすよ。これはいや、これはすごいな。はい、 OK。 おいー、 OK。いや、うまそう。うわテリテリ、うわいいリアクションするね。嬉しいよ。うわテリテリ、うー、あー、やっぱね、ガーリック。いや、これはすごいわ。なんかあれですね、見た目に高級感が出ますね。うん、はい、フォアグラに見えてきた。あ、確かに。はい、できました。イエーイ。じゃあ、はい、食べようよ。食べましょう。食べて食べて。いただきます。かぶりつく感じですね。うん、かぶついていただきます。うまい。うまい。新しい食感。最初、うん、カリッとして、その後、
肉がほぐれる感じしますね。まあね、形成してるからね、はい、ほらめっちゃ何層にもなってるのこれ、うん、これうわー、うん、おいしい。もうこのソースは卑怯ですよ。絶対うまいやつ。普通のポークステーキよ。だから柔らかいでしょ、うん、柔らかい。これあの、うん、お酒でもいいですけど白飯にもいいですよ。なんかこれ白飯にはいけると思うね、うん、このガリバタ醤油のこのソースがめっちゃうまいね。おいしいですね。うまい、うん、じゃあ僕も最後に。もういいよ。えお腹いっぱいだもん。じゃあ牛豚来たんで鶏が残ってるよ。なるほど。え鹿鶏です。鶏、はい、鶏で一品作ります。はい、おはい、では最後私が何するんや鶏肉を作りたいと思います。もも肉、はい、もも肉を使って、はいはいはい、鶏ももの、 あのバカネギレモンっていうのを作ります。おお、はい、なんだなんだそれは。じゃあ進めたいと思います、はい、まずはネギをバカみたいに。あそういうことです。あ、はい、ネギがもうなんか美味しすぎていっぱい使いたいということで、うん、まずはポリ袋に、うん、鶏もも肉をどんどん入れて、うん、この中に塩麹、うん、出た。これ入れるだけでね味に深みも出て、うん、柔らかくなるんですよ麹でね。麹で、うん、で揉んで、はい、でこれをまあ10分ぐらいつけておきます、うんうん、はい、はい、その間にお野菜を切りますね、うん、これ万能ネギです、うん、万能ネギ、はい、万能ネギ。わけぎってあるよね。わけぎってありますね。わけげって言っちゃうよねあれね。言っちゃわない。間違えちゃうね。言っちゃわないですね。すぐわけげって言っちゃうよね。言っちゃわないよね。言っちゃわない。うん、あんまわけぎって言わないんじゃないですか。言わない。はい。わけぎ。これ万能ネギだ、ね。これ万能ネギです。万能わけげもあるの？あるある。あ、あるんだ。そうそうそう。万能わ。あ、夏は涼しくてね、冬は暖かい。あ、万能わけげ。万能わけげやな。そうそう。続けまーす。これいっぱい使いたいんで。はい。多めに切りますね。包丁もネギも全部冷たいです。ゴムをそのそうやって使うねんな。なんかもうバラバラになりにくいんで、うん、すぐね細いからばらけるもんね。そうなんですよ。で掴みにくいですし、掴みどころないもんね。掴みどころはありますけど、ネギってね、何考えてるかわからんもんな。ネギって。めっちゃ使うな。はい、全部。まあもうお好みでいいんですけども、うん、ちょっと今回は多めにということで。めっちゃ使う。これぐらいでいいかな。で、続いてレモン。うん。うん、レモンいきましょう。レモンとネギの相性が、うんうん、僕は大好きなんですよ。うん、絞ったりとかじゃなくて、どっち使うの？こっちですね。うん、はい。こっち使わないでしょ。そっちネギとか乗せんのかなと。あ、器にして、うん、あ、おしゃれですね。それも果肉使うんだ。そうですね、絞っちゃうとただの汁なんですけど、うん、こうやって刻むとレモン汁をこう自分でこう保ってくれるんですよ、うん、外に出さず、うん、食べた時に、うん、ギュッとレモンが出てくる、うんうん、いろいろ考えるんですね。なんで急にアナウンサー口調に。そういう使い方したことないわ。あ、そうですか、うん、割と美味しいですよ。へえ。そしてボウルに、うん、ドンとネギ、うん、入れてレモン、うん、果肉、うん、入れて味塩、うん、味塩なんやな。味塩がいいです。へえ。あ、結構ちょっと結構多め。はい。でこれでまあネギからちょっと水分を出すようなイメージで、うん、はい、塩で、はい、塩で、はい、これ仕上げにぶっかけますんで。おお、なるほど、これをかけるんだ。そうです、そうです。はい、これでソース完成で、うんうんうん、で置いといて、うん、今度は万能ネギが太いネギね。はい、普通の長ネギ、うん、これはもう僕ネギのこの生のネギのシャキッと感も好きなんですけど、うん、焼いたネギのトロッと感も好きなんですよ、うん、どっちも一気に味わいたいと。あ、これはネギ好きにはたまらんね。そうなんです。だからこれは焼きます。はい、はい、いいね。とろっとしたネギとシャキッとしたネギ一緒に頬張ると、うん、はい、これはこれで OK です。うわ、はい、でもこの時間だったら十分に、うん、使ってると思います、うん、これ焼くと、うん、はい、焼きましょう。はい、はい、皮面から、うん、あ、違う、表面から。なんで表なん？
あの皮の方が焼いた時に、うん、あのキュッてこう縮むんですよ、うん、で表面は火入ってない皮面だけキュッて縮むから、うん、身と皮が剥がれやすくなっちゃうんで、うんうん、だからあの皮面から焼くっていうのは嘘なんや。あのお好みなんですけど、あっ座り湯ってことね。そうですね、後からキューってさせた方が、うん、カリカリになって、あの油と皮と身が剥がれにくい、うん、これなんかどっかの鳥、長野の鳥関係ない。どうなんでしょうか、ね、新種黄金シャモ。あ、すごい、新種黄金シャモ。シャモ、シャモ、なんで言わないの、なんで言わないの。いやいや、すごい食いつくでしょそれ、ね、あれさっきの牛肉は新種アルプス牛。なんで言わないの。え、じゃあさっき俺の豚は安住の放牧と。なんで言わないの。全部隠すやん、いいブランドの、うん、最後の俺のやつはあのその辺のスーパーで買ってきました。でもよかった、ね、でもよかったけど、ね、流れ的にはひっくり返しますね。やらいい感じ、うん、でこっからじっくり皮面をやってカリカリにしたいですね。すごい、いやほんとね、地鶏とか、うん、ブランド豚とかもうすごい美味しいのがいっぱいあるんで、いや、そうなんですかね。美味しすぎて教えないんですかね。聞かれてないからみたいなスタンスだったよね、うんうん、そんなこと言われてもみたいな、ね、言ってほしいけどね。このまま俺ら何も言わずに帰ったら、うん、ブラジルかどっかのブロイラーやと思って、ねえ、ねえ、うん、お前なんで安定せえへんからって俺の膝掴んでる。え、なんでおっさんがおっさんの膝掴んでるの。帰ってよ。安定せえとかじゃないんだよ。じゃあもっとあかんわ、触りたいだけみたいになってるよ。人肌恋しいんだよ。いや俺ではやめてくれ。カメラマンさんとかに抱きついてこい。めんどくさいだけだろそんなの。俺要せんわそれ、カメラさんに抱きつくとか。やりすぎだろ。でも鶏ももってお願いしてシャモが出てくるってすごいですよね。それを言わないってすごい。怒られると思ったんか。シャモって言ってないじゃないですか、ね、鶏ももって言ったじゃないですかって言われると思った。シャモの方が全然貴重ですけどね。うわ、うわちょっと、あいやいや、もうちょいじっくり。でも ね、ちょっと普通の鳥と火の入り方が違いますね。色もなんか違うな、うん、うわ、ここでネギを、長ネギ、うわこの鶏の油で、はい、とろっと、チーユで、うチーユで、うわ美味しそうやな。いやいやいや、うわちょっとじっくりやりますよ、うん、うわ、ネギいい感じになってきたね。ネギ最高、もうトロトロっすよ。あとはこれがあとどれぐらいかですよね、うんうん、中大変だと思うんだよな、中まで温まるって。確かにね、火が通ってるかどうかやな。はい、それこそ蓋ですかね、うん、アルミ、またアルミ。そろそろケツが厳しくなって。ええ、もうだって新幹線のチケット持ってんじゃないですか。ほんまや、やばダッシュってこと。ダッシュ、ダッシュ週まではいかないですけど、これでもじゃあもう切っちゃいます。切って切って焼く、とろっとした本ネギですね。これがとろっとした本ネギ、ここにシャキッとした方のレモンネギ、うわたっぷり、うわ嬉しいです。仕上げにこの熱々の油を飲めるからね。おできた、いい完成、食べましょう、はい、やったぜ。ではいただきましょう。いただきます、いただきます。ネギは、あうまっ、ネギうまっ、レモンめっちゃ効いてるやん、うん、あうん、あうまいね、ありがとうございます。うわお、確かに果肉入れたレモン、うん、あのレモン汁かける場合と全然効き具合違うね、うん、全然違いますよ。うまっ、あーうまっこれ、
最高、うん、ネギもあの焼いた方ね、うん、トロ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 、これはもうこんな慌てて食うもんちゃうでこれ何よりこの黄金シャモ、うん、めっちゃうまいですね、うん、黄金シャワー皮がプリプリじゃない、うん、うまっ、うん、いや、うん、今回も最高でしたね、うん、では最後にコーヒーパンチ、うん、コーヒーパンチ、はい、コーヒー味のビールで乾杯しましょう。乾杯、乾杯、乾杯。わあ、コーヒーやコーヒーやビールだけど、最初コーヒー飲むとビール、後味コーヒー、コーヒー、コーヒー、コーヒーと焚き火とかキャンプ合いますからね、うん、だからキャンプに持ってこいの、うん、そうやな、ビールも合うしな、うん、いいね、やっぱ締めのビールだわ。最高っすね。1年ぶりにこうやって、お二人来ていただきましたけど、どうでした？やばい、さらっと乗っ取られたさらっとで、まあ、今回もまあ改めて思ったんですけど、うん、まあ、冬も最高ですけど、やっぱり暖かくなっての夏、うんうん、ぜひ秋も、夏もやりたいね。やりたいよ。新酒最高ですので、そう、はい、また今回面白かったなって思ってる人がたくさんいたら、うん、3回目もあるんじゃないかな。なるほどな、はい、うん、やっぱり女性アナウンサーいるんじゃないかっていうパターンもあるよねさすがにおじさん3人はきちいだろっていう、お声もいただくかもしれない、ね、考え方もあるよね、はい、いや新種良かったですね今回ね、楽しかった、楽しかった。次回は夏編で、夏ぜね、呼んでくださいよ ね、ぜひね、夏編やってくれっていう電話をたくさんしてほしいです、ね、電話なんだ電話でいい、ファックスでね、送っていただいて、ファックスなんだ、ファックスね、そういう方法で、うん、ね、電報で、ね、電報で送ってください電報、ね、今回春キャンプでしたけど春っぽさは伝わったんですかね、うん、春キャンプって言いながら、ね、テント張ってないから、ね、張ってないしね、我々のこの防寒を見てください果たして春なのか、あいつ気づいてない、え全然気づいた、なんて春キャンプなのにテント張ってないよね、あ、春と春へ、あー、おっさんですね、真骨頂ですねこういうのをね、そう、こういうの、もっと出していかないと、出していきますかおじさんっぽさを出していかないと、あ、まあ、質の低いことをたくさん言ってるからセンスとかいらないのよね、うん、あー、最高や。週末アウトドアキャンタビ始まります。どうも、持ち前の明るさと誰にも負けないトーク力が武器です。折れちゃう、折れちゃう折れてもいいですかこれ、大丈夫、折れちゃダメ。キャンプでこれを作れば女の子にモテる、モテ飯作ります。よっ、途中で手伝ってもらうから、え、あ、はい、全部任せるみたいな感じ、こっからだからオーディションはカレー言ってくれたら分かったのに、そんな専門用語使うから乱切り、違う違う違う、もうモテへんやろそんな。オーディション他の子いましたよ判定しますからね私、マジかよ、食べてモテ度何パーって出しますよ、しっかり、このオーディションですからね、こちらも、もうマジでね、えそんなもうモテてなかったらチェンジチェンジ、やばい緊張してきたなんで俺より上の立場にいるんだよすいません、山奥でさ、はい、こうやってさ自分の食べたいつまみだけをエビとか天ぷらにしてさ、うん、一人でお酒飲んでんの、あ、実際に、そう、はい、涙が出るぐらい楽しいんだこのね、ふきとマヨソースっていうのをぜひやってもらいたいんだよ、うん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 、あ、うまい、うん、完璧、めっちゃ美味しい、めっちゃうまい今回手伝ってもらわなかったっていうのが一番大きな勝因だったかもしれないけど、帰るかなモテ度 120%105% モテ度 390% いやもうよくわからん